西の森谷ドラムスクールが乗り込みにやってきました。道場破りに来ました、今日は。やめて。マジっすか。じゃあ皆さんこんにちは、森谷ドラムスクールの森谷です。今日はなんと東京に来てるんですよ。僕は関西からはるばる東京にやってきまして、ドラム TV さんと、コラボということで、まどかなちゃんです。あなたの心にパレル。皆さんこんにちは、まどかです。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はるばる関西からやってきたんですけど、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。僕はここに何しに来たかというとですね、はい、道場破りに来ました。今日は道場破りに来ました、はい。まあこうね、あの白川さんと、こうドラマリンの白川さんと、はい、森谷ドラムスクール、まあ、こう東のドラマリン音楽教室、はい、西の森谷ドラムスクールとしてはいろいろやってきたんですけど、はい、今回この西の森谷ドラムスクールが乗り込みにやってきました、はいはい。今日は実は何も聞かせてないんですけど、はい、だから何をやるかで言うと、はい、ドラマ3本勝負を行いたいと思います。イエーイ、アイドル。まず1本目、はい、何をやるかというと、タイム感対決、はい、タイム感を測ると。はい、ドラマーってこう8ビートをしっかりキープしたりとか、はい、タイム感がめっちゃ大事になってくるんですよ、はい。でどういう感じで測っていくかというと、30秒、はい、30秒を時計を見ずにもう自分の感覚だけで言い当てるというね、わいうようなことをやります。2本目が当て感対決、こういう練習パターンをします。これ練習パッドですか？これ練習パッドなんですよ。練習パッド、練習パッドです。こんなんでしょ。ないめっちゃ画面が4センチしかないんですよ、これ。なんでこれ。これにフルストロークっていうストロークがあるんですよ、ドラムでね。こう高い位置からスパンって当ててまたここに戻ってくる、そのフルストローク10発やって、どっちが多く当てれるかっていう対決をします。3本目の勝負は、さっきヨガマットを買ってきてくれてるんですけど、ドラマ体力対決ということで、体力腕立て伏せ30秒でどちらができるか対決をやります。やってくれよかった。で、でまどかなちゃんはもう2人でかかってきてください。2人対こう1人っていう感じで、一応全対決ちょっとやっていこうかなと思うので、はい、だから30秒対決とかは、まあ、勝った方が、あの、近い方がかな、近い方が、あの勝ちということで、でまあ罰ゲームがあった方がいいかなと思うんですけど、やばい、どうしよう。そうですね。じゃあまあ次にこの後に、撮るじゃないですか、はい、ドラム TV さんの、はい、あの撮影するじゃないですか、はい、だから僕のことと、僕のあの教則も、まあ、このフェーズレシピ、はい、これ持ってきてるんですけど、はい、これのことをものすごい褒めてください、ドラム TV。 もちろんですね、皆さん持ってると思います、はい、もうものすごい褒めてください、これ、はい、僕が勝ったらね、僕が勝ったら、僕が負けたらあなたの心にパラディドルやってくれたじゃないですか、じゃああれ僕全力でやります。見えますよ。じゃあ早速勝負していきましょう。はい、よろしくお願いします。お願いします。最初はグーじゃんけんぽん、決めてください、順番を。先行きますか、まどかな先行でーす。イエーイ、ってことで、はい、じゃあ目をつぶって、はい、30秒いくよ、よーいスタート。はい、あ、間違った。そういう丁寧にやめて。こんなんですよ、マジっすか。スタートは入っていった方がいいんですよ。あ、ダメですか。あの、どっちが先に止めれるか対決じゃない。何今のちょっと30秒経ったら入っていうの。よーいスタート。スタート間違えた、ステップ。でも、すごい、すごい、30秒85です。これはやばい。1、2とか、2、3とかゆっくりしたり早くしたりしたら適当に。そんな適当なんだ。いや、めっちゃすごい。よーい、スタート。
あでもまあすごいな29秒33です。あマジか、すごい、すごい、これはマジでやばい。じゃあ2回戦です、よーいスタート。大丈夫ですか森谷先生。何でしょう。37秒。マジか。よーいスタート。ダメっすか。33秒。最初はグーじゃんけんほい。おー先行でいきますね。はい、僕ドラム22年やってるんで、はい、いきますよ。はい、はい、いきます。はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。5発左が全然当たらない。よーいスタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。おー5発かな、まあ、おそらく5発。じゃあギリギリセーフ。当たんない気がする。いきます。はい、せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。おー6発ぐらいいってたんじゃないですかね、うん、あ多分このここがダメなんですね。っていうことは。あーやったー。関西から来て関西から。じゃあ最後、はい、大変続きましょう。これが楽しみだな。腕立て伏せ、はい、バイバイ対決。だ30秒で、はい、できた回数が多い方が勝ちだ。はい、じゃあ行きますか。はい、これぐらいは勝ちたい。勝ちたい。いくよ。はい、よーい、スタート。はい、5、20秒。嘘、まだある。あーあはい、そこまで。はい、30かな。でも1回も7回やる。あ、でもほんまや、めっちゃやってる。ってことは2人足したら19です。27。めっちゃやってるやん。やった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 、めっちゃ嬉しい。いや圧勝ですね。あ、そう、めっちゃ楽しい。でもまあね、あの足さなかったら森田さんで勝ってるからね。すげえ。対決終了しまして、はい、ドラム TV さんの勝利ということで。あしょどうもすいませんでした。ということで、ドラム TV さんのチャンネルでですね、はい、僕 の、 あの全力のあなたの心にパライドルをやらせてもらおうと思うんで、はい、あの続きはあのドラムさんのチャンネルにて、ドラム TV さんのチャンネルにて。はい、それではありがとうございました。ありがとうございました。さよなら。